ぜ。行くぜ。晴らせる恨みお願いいたします。お前さんの恨み晴らしたぜ。行くぜ。行くぜ。行くぜ。この恨みを。お前さんの恨み晴らしたぜ。
ぜ。さんの恨み晴らしたぜ。
ぜ。行くぜ。この恨みを。お主の気は今日。湘南純八組では CR パチンコ必殺仕事人3の動画を毎日投稿しております。ぜひともチャンネル登録をよろしくお願いいたします。